個しかないそばがある吉野家、青の吉野そば系が多い。すごい、そば系。買えば唯一そう、1個しかないそばがある吉野家、青の吉野家が11月30日に閉店らしいんですよね。明日だよね。明日だね。明日ね、結構なんかこう愛好家っていうかさ、このここはそばが好きでっていう人も結構いっぱいいるみたいなんですけど、なんか残念ながらそうということで、まあ最後にねちょっと店内とかをこうね撮れたらいいなと思って、かなちゃんの思い出の思い出の吉野家ね。寒いし。これでもどこでも売ってる。どこでも売ってる。そば系がね多い。これそば系ってやっぱテイクアウトしにくいよね。そうなると需要がっていう。でも24時間そばが食べれるから、夜中でも食べたいなと思ったらこれ。これが夕月午前。鍋さん。ご飯食べ放題。後ろでもうボソボソ言ってるのが面白くて、かかれここにかかれマジでよくないマジバイトバイトにゃんめっちゃ笑うわねめっちゃ見るマグロ丼の冷やしです。はい。あ、これってもうそのまさらじゃん。そうですね、もうかかってますんで。ああ、わかりました。美味しそう。ミリタリー系 YouTuber みたいな。はい、ここでお知らせです。スピチューブインスタグラム始めました。ぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。いろんな思い出がやっぱそれぞれのあるんですよ。え、でもこれかけた？今ちょっとこれじゃーって言って、私が買ってて。行きましょう。待って。
ちょっと待って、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 ちょっと疲れてるのかわからないです。めっちゃそばが美味しかったくね。美味しかった。つゆが優しかった。いいね。熱いお茶も美味しかったし熱いお茶もこれがここの普通にそばが24時間食べれるっていう貴重なお店がなくなってしまうのは残念ですが、まあこれが記録にね残せとったらいいなと思います。皆さんもまた見てください。あ、そうそう、でもね、あ、そうね、そうね、楽しいけどね。そうね、とりあえずジャンプでもいいっすか。ジャンプでもいいっすか。はい、というわけでご視聴ありがとうございました。今回はですね、まあ、一般的にその青い吉野家と言われるそばどころ吉野家さんにね、お邪魔させていただきました。こちらなんですが、まあ、基本的にはそのおそばを中心に扱うということで、なぜおそばを使うのかということ、いろいろまあ調べた結果なんですけども、海外でね起きたその供給業問題でその牛肉が売れなかった、時がありました。そういう時にどうしようかということで、この吉野家さんがおそばを出したところ、なかなかいい結果になったということで、全国的に、規模を拡大してたということなんですけども、2019年で30店舗以上あって、この今年20店舗程度、で、まあ、今現在ですね、もう、中国地方では広島県に1店舗、その他大阪や関東、北陸中心になってしまったということで、まあ、これは情報なので、実際もあるかもしれないですけど、かなり希少価値の高い、吉野家さんになっているのかなと思います。はい、というわけで今回はこんな感じでお送りいたしました。ありがとうございました。ラバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。